シャスの中です。今回はヘムロックをね使ってやってまいりました。こちらヘムロックはね、まあ中距離レンジのね戦いが結構よくできる代わりにめちゃめちゃ弾がねなくなってしまう武器の筆頭なので、ちょっと多めに400発みたいな感じでちょっと気持ち多めにね持ってますけれども、まあ今回初動ファイトやってますよって感じですね。相手にブラハがいたりとかね、もうテンプレートの初動ファイトでございます。まあ初動ファイトは基本的にね、僕が心がけてるのはよほどのことじゃない限りちょっとね今回引き気味でやってますね。ちょっと引きながら、まあ味方にねちょっと前線を合わせる形で、野良の場合はそれの方が安定するかな。自分一人がダウン取ってバーってやるのは初動よりもちょっとね後のファイトとかだといいですね。明確にこの場所が欲しいって時にやります。なので初動ファイトの別に場所どこでもいいけど敵を倒したいって時はなるべく味方にこう合わせて動いたりしますね。でここでバルがねちょっと前に出てくれたので、僕がスモーク焚いたこの壁に向かってちょうど進んでくれたんで、自分もちょっとねここで前に進みます。このままほっといたらねバルにフォーカスが合わせちゃうんでね。でここでスキャン入ったんで、おおやべやべってことでちょっと逃げてるんですけど、バルは空中に飛んでてもうデキのど真ん中に入ってるんですけど、ここでこれはやばいということでね、ちょっとね押していくんですけど、ここでノック入れた時にミラージュが敵部隊が来てると恐怖ですよ。リンパスもねこれが多いんですよね。だから結構きつい状況なんですけど、でこれで相手部隊が全部死んでワンチャン起こせるかということでね、相手部隊に場所がバレてないのでとりあえず起こしました。で僕は逃げて、遮蔽物ここね多いんで、こういうね瓦礫のところの中に入っていくのは結構有効手ですね。でこのレンジでんですよね、これがマジで強い。これがね本当に敵からしてみたら体ちょろっと出したやつにバチバチ当てられるみたいな。でこれでプラウラのレンジもねここで、だから2つの得意レンジが合わさったいい場所なんですよこれ。でパスをやりつつ、そしてコースティックもここでやりつつみたいな感じで、はい。でコースティックじゃないな、これ誰だろうな、まあリダレクで起きてるのでこうやってやるんですけど、やべえ味方がねここでねこう近かったんでリロードができないみたいなことでテンパりましたけど、まあなんとかね倒しきって、あーぶねーあぶねーみたいな感じになっておりました。はい。で場面変わって、まあさっきほどのところからこう進んできたエリア、まあここでねミラージュがねなんと敵がいるみたいな感じで、ここで敵とばったり遭遇するわけですよ。あーこれ中にいるじゃんみたいな。オクタンがこう走ってパスもいて、あ2枚いる、これもとりあえず1枚と2枚と、でもこれオクタン結構離れたな、これワンチャン詰めれんじゃねって思ってね、ちょっとピン出しながら詰めます。はい。ここで詰めた結果何が待ってたかっていうと、また新しい敵って感じでね、こっちの方に寄ってたんですね。とりあえず149入れちゃったんで、もうこれは押せ押せですよ。でミラー、これでねオクタンやって、でバルもここで仕留めます。あとはもうパスファインダーだけですね。はい。パスもこのヘムロックレンジやってくれたので、ちゃんとねファーストリロードしながら倒すというわけですね。でこっから結構長いんですよ。ここの漁夫って結構きつくないですか。もうね漁夫来たらね何をするか引くとかよりも僕は場所確認ですよね。どこに引けばいいか分かんないし、野良の場合ってね基本的にどこに誰がどういう風にっていう IGL が結構厳しいんで、とりあえず室内にいることが多いですね。まあよほどじゃない限りね、自分もウルト溜まってるし、一応ねそういう空爆系キャラクターなんで室内防衛に努めています。であとはちょっとねどこにいんの、あそこにいるなーみたいなことを確認しながら、攻撃はね極力ちょっとせずに見守ってるだけという形で、まあ漁振られた時のね基本はやっぱり透明になることですよ。もう無色透明になるっていうね、まあ漁夫の話はまた別の動画でしますけど、この家の中でねこもったりするのなかなかいいですね。で落ち着いたんでちょっと外に出て、さっきの物資漁るかってことでねやってるんですけど、また敵がいる、でもちょっと物資漁る、まあまあ大丈夫でしょうってことでね、ちょっと物資見ながらやってますけど、まあこんな感じかな、あやべやべみたいな感じでスコープ取り違えてますけどね。僕個人的に24倍の可変の2倍が結構当てやすいかなと思う人なんですけど、どうでしょうかね。やっぱ点の方がなんかやりやすいんですよ。でここでバレ死んじゃうんで速攻、これはあやべえということでカバーですね。
この空爆、まあスモークからの空爆は結構ねよほど強気じゃない限り詰めてこないんですよ。なんかあのジブラルタルのドームと空爆って割りかし詰められるんだけど、バンガのスモークと空爆はね、体感みんなそこまで取ってこないかなって感じしますね。はい、まあ、そんな感じでまた室内のところでこの場がね落ち着くのを待つみたいな、まあ今確認してるだけでバルがやられた一部隊と向こうにいる一部隊って感じかなみたいな感じでね、そんなことを考えながらとりあえず物資を漁る、そんな感じでしょうかね。まあ常に360発ぐらいはちょっとなんか欲しい感じしますよね、ヘムロックはね、こんだけ戦闘がアクティブにあると。だから味方にヘビーが2人いたらちょっとヘムロックは控えといた方がいいのかなとかって思ったりするんですけど、まあそれはねお好みでやってみてください。このレンジ結構得意なんでね、どこでも攻めちゃいますよみたいなことを考えながら、ね、やってますけど、まあ右のねあのマットマギーがいて、でバルがちょっとね左の方詰めてるわけですよ。でここにボセックとなんかうにゃうにゃここら辺いて、で左マットマギー1枚だけなんで 1v1 やらせるよりも2対1の状況を作りましょうということでね、味方に合わせて自分もこちらの方に行きます。とりあえず車線はこのねバンガのスモークで切って、さあマットマギーと対決ですよ。でもほとんどねマットマギー肉にしたんで、とりあえず OK かなって、あとはもうね任せつつ自分はちょっとやべえのでここでペニキを巻きます。お祈りですねもうペニキはね。で巻き終わったらさあもう一回ちょっとねマギーの残党を狩るわけですね。敵にバンガロールがいるんでねちょっとあれかもしれないですけど、まあこのスモークのねあのブラハのスキャンって言ってもブラハのスキャンも数秒なんで、数秒ちょっとねあの待てばあの敵がこっちをずっと見て撃ってきてる状態なのかに引いてるのかっていうのが分かりますね。でこうやってこうガンガン詰めて、でバンガロールをやりつつみたいな感じで崩していきました。はい、でこっからね5部隊がどこかにいるぞってことで、やりきったら漁夫来るかもしんないしどうしようかなって考えながら、とりあえずデジスコをゲットしてスモーク最強になります。で高所がねいくつかあるんですけど、まあそこにいんのかな、どこなんだろうなみたいな感じで見てるけど、意外とここでねいないなってことが分かったんで、あこっち側じゃクリアだって思って、で向こう側からねあの向こうの下の方エステートあたりでねなんか銃声が聞こえたんで、あじゃあこっちの方にいるんだなーみたいなことを思いながら味方と合流してますね。とりあえずこっちじゃ取れば自分らがあのケツになれるしエステート上がりがやれるんで、ワンチャンここかなーみたいな感じでねこの拠点を取っています。まあ、ここからエステートのね連中が来るのはもうあそこしかないので、もうあそこ見てりゃいけるでしょうみたいなこんな感じでね、で遮蔽物を確認しつつエステート上がりを待ちました。だけどもここでなんと横にいるみたいな感じでね、横にいるんかーいって思って、ここでエステートとやったら挟まれちゃうって思って、逆にエステート連中を向こうのスキャン部隊に任せつつ裏を取っていきます。まあ、こっちにねあの来てるの自分だけっていうのがここで分かったので、絶対ダメージをね食らっちゃいけない、まあ、食らってもまあそのセル何個か分ぐらいにとどめようみたいな感じでね、ちょっと結構おせおせでやってますね。まあ一人で詰めるときはこういう風にもうウルト使ってもガンガンねあの出せるもの出し切っちゃうっていうのが僕の戦い方なんでね、まあそこら辺はちょっと皆さんのねキャラクターに合わせてやってみてくださいね。でそれでこういう風にね車線切ったりなんだかんだしたり、ここの一部隊は自分一人で抑えてるからエステート上がりもまあやれるんじゃないかななんか思ってたらもうねいなくなっちゃってるので、じゃあもう目の前の一部隊とあとどっかにいるやつらなんだなーみたいなことを考えながらここでね打ち合ってますけど、とりあえず敵から被弾しないようにこう避けながらあのちょっと体は出しすぎるず、あの半分ぐらいなんか自分の構えた高さぐらいに何か遮蔽物が来るようにここら辺のね土をうまいこと利用してやってますけどね。でここで右から来るのかちょっと正面以外にどこにいるんだろうみたいなこと思うんだけど、まあちょっと来なかったんで正面のここ、まあ、ここかなーって、次のサークル収縮が来るときに絶対ここがまあ要かなーと思って、ここでねちょっと防衛体制しますよーみたいなことを味方に言ってます。で左からこちら撃たれて 1,2,3、まあ、ルーフと左とって感じかなと思ったんで、とりあえず左これ撃たれたくないんでね車線を切っておいて、でって思ったら後ろからなんとねさっきのマットマギーのね残党がいて、それを味方が処理してくれます。
でそこからもうね僕ら目の前の舞台との戦いが始まるんですね。でここでねちょっとパスが出てたのでかなり抑えて、でも自分は被弾しないように体はねこんな感じ、画面半分以上は隠れながらみたいな感じの打ち方やってますね。でここで味方が死んじゃってやべーって思ってるんですけど、ここでねバルがやってくれるわけですよ。はい、ここでやってくれてもうラストのパスファインダーを自分が取って勝利という、そんな感じですね。はい、まあ、なのでヘムロック意外とね中距離レンジ体出しみたいな感じでやればかなりねこっちは精度よく当てられるので、ハボックとかそういう精度がねいまいちな武器にとっては結構ね天敵かななんて思いながら使いました。皆さんどうだったでしょうか。よかったと思う人はぜひとも高評価チャンネル登録よろしくお願いします。それでは次回もかかってこーい。